始まりました、萌えドラチャンネル。はい、まあでも本当僕防御率は柳あるんじゃないかな。柳先輩ちょっと待ってよと。森下ですね。森下が西武誰だと思いますか。いやそう後輩やないの、それは間違いなく取ってほしいんですよ、うん、取ってほしい。どういう取ってほしいですか。どういう取ればいいですか。じゃあパリーグどうですか。まあ昨年はまあ山本由伸投手が独占しましたけど、18の防御率も1点近く違うんで。これ山本君の場合のこの18勝で30勝ぐらいの価値だったもんね。すごかったですね実際、はい、全部山本山本山本ってね、うん、上から読んでも山本っていう感じ。下から読んだら山本やね、近いことが起きると思う。これは山本投手じゃない人がですか。いや山本投手がまた同じやります。健康体であれば対抗馬たくさんいると思うんですよ。いる、本当いるよね。セリーグと違ってめっちゃいるじゃないですか。各球団にいるじゃないですか。絶対おるよね。佐々木朗希とかさ、下半身えぐっていうか、どうしたらいつの間にこんなトレーニング、あんなさ、シュッシュッシュッだったのがドーンってなってきた。もうあの投げっぷりもワイルドになってきたもんね。まあ去年の後半ぐらいからちょっと変わったなっていう兆し見ましたね。あったんで、よかったなと思うけど、下半身のこの厚さが出たら山本いっちゃう上。いや可能性ありますよね。もうすでにだって三振取れてるすごいよね。三振率が今オープン戦の、ね、この前も9個5回取ってましたけど、うん、でもその山本由伸、佐々木朗希もいるますけど、うん、千賀もいると思うんですよ、うん、優勝ランね、千賀もね、うん、アメリカを視野も入れてるぐらいのイメージあるからね。その川上さんアメリカ行かれる前の年ってやっぱりこう、うん、よっしゃーってモチベーション上がりました。見せなきゃいけない、自分アピールしなきゃいけないのと、はいはい、はい、どこで誰かが見てるか分かんないっていうのがあるから、手抜きは、手抜きって言ったら、まあ、手抜きしとったんかってなるけどそのあるやんか、その5対1とかで、はい、もう本当は手抜きではないけどちょっとらしくいこうかなって、はいはいはい、そこでもしっかり頑張ろうという、もう言ってもやらんぞみたいな感じの、うん、そういうのもあったし、いいものを見せていかなきゃいけないっていうから、こう三振を取りに行くとか、うん、なんか打たせて取るっていうよりもなんか三振圧倒するというか、うん、はい、評価を上げたいっていうのはあるかもしれないね。じゃあ千賀、うん、もしかしたらあるかもしれないですね。思いはあると思うよね。この前ね、そのこれこそこのオリックスの山岡くんも、はいはい、髪型がエグかったよ。マッキンキンでしょ。びっくりした。女性かなんか投げとんかなと思って、今日アイドルかなんか来たんかなと思ったらすんごいチェンジアップ投げとったよ。はい、下から投げたぐらいの遅さ。えぐかったよチェンジアップ。彼も怪我してね、ちょっとあれですけど、まあ、オリックスの投手レベル高いですね。宮城もね、うん、意外と宮城がベテランっぽく赤いけど勝ち星とか積み重ねていってなんかベテランの雰囲気あるよね、なんかこの勝率も多分結構僅差だったはずなんですよ、宮城と。ああそうだよね、はい、勝率はそうだったよね、はい、チャンスありますよね、うん、楽天もね、マー君もそうですね。お前10億近くはこんなん黙っとらんぞって来るかもしれんよね、うん、あれちょっと多くない？ちょっとパリ多すぎます。西武はいつもダルビッシュのモノマネしたりだとか高橋コーナーじゃなくて今井投手もなんかワイルドだよ。いや俺ね、今井くんはね、俺好きなタイプなのよ。もったいないっていうか、本当もっといいのに、はい、なんかいろんなことやりすぎてなんかちょっと損してるんじゃないかなって。普通にストレートとスライダーと、そうですね、150、ね、うん、はい、普通にまとめとったらもうここダラってくる可能性のある、うん、だけどなんかちょっと違う方向に行ったりしてるのかなっていう。なんでそんなに球速いやつが多いんだろう。パリーグ多いですよね。なんなんだろうね。ドラフトの取り方ですかね。今井君は高校で作新かけた時に150はちょっと出たかなっていうぐらいのピッチャーだったやんな、うん。まあでも山本由伸投手なんていうのは多分こんなピッチャーじゃなかったはずですよ、高校生の時は。初めて見たのが、来年から侍になるかもしれない人たちがあったら侍のチームみたいなのがあったの、なんか、はい、この時に初めて見たんだけど、リリーフだったよ、はい、その時山本。ああそうですね、うん、後ろしてましたよね。そうそう、はい、で遠投見た時にえぐと思って、全然シュート回転しないのよ、はい、でその時にオリックスのピッチングコーチだったのが平井、はいはいはい、平井君で、平井君の同級生、はい、すぐ平井君に電話して、はい、山本由伸ってすごいキャッチボールしてるけど、これ
もう先発でいいんちゃうのっていう話したら、謙信としてるなランニング嫌いやからなそこかいっつってまあでもレベルの高い戦いが、うん、まああるんじゃないかなっていうのがパリーグです ね。なんかセリーグはこれかなっていうのを言えましたけど、うん、パリーグはなんかまだいそうな、そうやね。だから僕は正直パリーグはその中では佐々木朗希くんがね、ちょっと頑張ってほしい、ね、あの球界のためにも、はい、山本投手と佐々木朗希の投げ合いとか見てみたいじゃん。セリーグそれをやろうと思うと少ないでしょ、そのパターン。 いないですよね。パリーグってその組み合わせが増えるんじゃないかなと思って、うんうん、最多セーブ楽天の僕松井、あ勇気、勇気がね、はい、復活する。ホークスの森くん、徳島県人ね、うん、ぐらいかなって、まあ、増田投手も可能性ありますけど、まあ、増田君はでも変則な投球してたよね。なんかそうもともとそうですね。いやなんかごっつい変な、えどうですか、3、4段ボールとかね、なんか途中スローボールみたいな投げたりとかまあ西武これ優勝どこがするんだろう、その前にパリーグはそこに問題が来そうな気がするね。楽天とかホークスじゃないですか、まあ、オリックスもね強い、うん、また行きそうな気はしますけど、うん、そのチームになんか出てきそうな気がするね、この西武を取るピッチャーがね、うん、じゃあ松井くんかなと思います。松井裕樹が、はい、ちなみにあの新人では西武の隅田、めちゃくちゃ速いわけじゃないよねボール確か。あ左の、はい、あなんか、うん、あの品があるボール投げるイメージ。そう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 、セリーグにそうだね。ですよね、杉内っぽいピッチャーでしょ、はい、なんかそのタイトルはちょっとねそういうのは難しいかもしれないけど、どちらにしても今西武としたらね、やっぱピッチャーはねローテーションを厚くしたいっていう思いはあるから、うん、新人王を兼ねてね。ちなみにあの新人王の権利を石川君は持ってる、石川貴也だから、そういったところもねあるからね、やっぱ新人王ってやっぱり本当の新人の方が有利なのかな、そういうのある、うん、まあでもイメージ印象も大事ですよね。印象もね、うん、まあ俺は石川君やと思うよ。本当ですか。いやいや本当ですかって取ってほしいですか。取ってほしいですよ、まあ、僕の中で石川君、石川貴也は一応クリーンアップになってるからね、サード、はい、4番サード石川っていう。7番じゃないですよね。7番だったらちょっととどうなの、ああいうバッターが7番におったら恐怖やでって言うけど、7番だったら7番だと多分7番のバッティングになるってことですね。なっとると思う、そういう感じの、うん、でドラゴンズとしてもそうなってくると木下とかが上に上がっとるってことになっとるから、うんうん、まあでも本当にねクリーンアップ打ってほしいですよね、うん、4番いけるんじゃないのっていうぐらいまでいってほしい、はい、じゃあ石川貴也で石川貴也やん新人を。そうで待ったっていうのは鵜飼君が、ドラゴンズ内ですか、チーム内ですか、うん、これ森田さんだよそっか、そうですね、忘れてましたMC でしょ、今日お願いしますよ、忘れてました石川貴也、期待しましょう。石川貴也でいきましょう、はい、はい、若さ、本を出します。そんな私が170キロを打ち返します。なー、当たらー、本はヒットになってくれー。